こんにちは、おさらい守です、これからドライバーのほんとちょっとしたコツですけども、わかるかな、ちょっとやってみたいと思います。まず僕が注意しているのは、まずドライバーの芯に当てることですよね。で、芯に当てれば当てるほどやっぱロースピン、ハイボール、これが一番飛距離出るコツですよね。高い球でスピン量が少ないっていう。でやっぱヒールとトーに当たるとやっぱスピン量が増えるっていうことですよね。あと腕を使って振るとスピン量が増えちゃう。全部こう置いたら、ね、まず置いたら、まず最初に下半身だけこうやって動かしてみましょう。下半身だけ、腕をこう振るんじゃなくて下半身だけで、それをだんだん大きく、だんだん大きく、腕が振られる。で、これでちょっと一発で。腕が、はい。振られる。こんな感じですね。まず、腕はここ縛られてると思って、あとは下半身だけでこう当ててみましょう。そう、そんな感じ。